1、人は聞き手のうなずきや相槌に反応し、話を続けやすくなる体は促進効果がある。2、価値が高いと言われるものは、実際には価値が変わらなくても、魅力がアップする心理効果があるアンカリング効果。3、人は終了したものよりも進行中のものに興味を惹かれる傾向が強いツアイガル肉効果。4、褒められるだけでなく、どう改善すればいいかを具体的に言われると、さらにモチベーションが上がる。5、環境音楽や背景音は、人の集中力や行動に影響を与える。例えば、カフェの音はクリエイティブな作業を促進することがある。6、他人の行動を観察するだけで、脳内でミラー神経が活性化し、感情移入が促される。7、連続性の法則によると、人は一度始めた行動を中断しにくくなるため、プロジェクトも進みやすくなる。